ねえパパ遊んでよ。パパ今忙しいの。この頃友達と遊んでなくない？ねえねえ。そんなことないよ。ちょっと待ってて。ねえモモ、モンペって何？え？リオちゃんがスーちゃんに言うんだよ。ママ、わかんないな。何それ、嫌な感じになってるな。モンペ？そんな言葉。ユキちゃんがいなくなってから、何かが変わってる。ねえ、パパってば！はいはい、しょうがないな。ユキちゃんがいないと苦しい。翼くんのパパ、ここお願いできます？あー、いいですね。やっぱり男の人は違いますね。ユキちゃんの悪口言ってた人たち、パパには優しいんだ。ゴーくんのママ。あ、はい。うちの子いつもゴーくんのお話ししてくれるんですよ。すごく元気が良くて羨ましいです。うちの子にも元気分けてほしいわ。そうなんですか？なんだろう、これ。何か言いたいことがあるんだろうか。これまでは4人一緒だったのに。じゃあこの後は子供たちと一緒に作業したいと思います。ママ！ママこっちよ。ママ、あらら、誰か泣いてるよ。あ、こうくんだ。どうしたのかな。こうくん、ともちゃん。どうしたの？コウくんがね、スーちゃんのママにね、モンスターペアレントなの？誰がそんなこと言ったの？パパが教えてくれた。そんなこと言っちゃダメなんだよ。ハルちゃんって、夫婦で私がモンペとか、そんなこと子供に言ってるんだね。親が子供いじめられて、それ言っただけなのにモンペ扱い？ごめん。大人げなくガツンと怒っちゃった。どういうこと？違うよ、ともちゃん。パパ！なんでコウ君にモンペの意味なんて教えたのよ！おかげで私とともちゃん、変になっちゃったじゃないか！それどういうこと？俺が悪いの？俺モンペが何の略か教えただけだよ。あれ、なんか意味あったの？ともちゃんのことだったの？もう最悪だ。ともちゃんのことをモンペと言ったのはコウ君でも私でもパパでもなくて、コウ君はただリオちゃんから聞いたその言葉の意味は知らなかったわけで、ともちゃんに言い訳をしたいけど、さらにヨリちゃんとともちゃんの関係が悪化しそうで怖くもあり、でもコウ君はいつも優しかったともちゃんに怒られて、ごめんコウ君、ママが悪かった。ママがちゃんと話せばよかったね。なんでこんなことになったのか。